はでまず眉毛より上ね、でここまで額、髪の毛の産毛が生えてるところぐらいまでは入れてきますんで安心してください。でこめかみはですね、また産毛のところこういって頬骨の一番てっぺんのところまでここまで入れてきます。額で気になるのはどこら辺が気になります？この辺がないくぼんでるのが、ここがくぼんでるのと全体的に丸みが少ないのと、あとここのやっぱりここの骨が目立ってるんで、そこを隠すように入れてあげると丸みが出て美しいかなと思います。こめかみは単純にここが一番混んでるんで、そこを中心に入れてあげていいかと思いますね。ほっぺたは何が気になるんでしたっけ？この焦げてるところが気になる。なるほどね。そうすると多分ここが一番へこんでるところね、この場所に入れてあげると綺麗ですね。この前の方入れてもポテッとしすぎちゃうので、これぐらいでいきましょう。